湾です。10月の14日木曜日です。今日は朝一です。14ですね。遅くにですねまた来てます。昨日に続いて昨日はキニディタウンでしたけど、今日はソンワンです。今からソンワンので市場が行きますね。ソンワンの市場、ウエストマーケット。帰りのバスまだここまで戻ってこない。安い。郵便局とウエスタンマーケット。あなたのマミーじゃないでしょ、どう見ても。どっから入るの？どっから行くの？ここのビルなんですけどね。ソンワンマーケットって書いてあるから、あ、違うかな。トイレなんですね、ここね。最近ね、こう綺麗な高菜になったりね。どっからやとだいぶ離れたな。錦ダンジャー KM $70高山しかが女の人でトレランドプラザ。おお、チキンのやつここもあるやん。さて、どうやって行くの？これか。地下。
した。今から帰ります。よかったね。足だ。いやー、まだ22分ほど打ったばっかりやから。どうするかな、22分。これか。22分もあるね。あ、ここちゃうわ。もう一個。近い子か。明日も仕事があるんですよね。はい、仕事があっていいんですよね。していたわと。こんなんやって追いかぶるかな、わからんな。インカルからやってんのやね。どこやったっけ。